お主にも感謝しておる。何事も耐えるだけだったあの娘に人を欲しがる欲望を教えたのは他ならぬお主自身。さあ、その影を受け入れるがいい。さくらよ。はい、おじい様。あの男ならこうなる前に的をさくらを殺していただろう。来てくれたんですね、先輩。助けた者が女ならば殺す。目の前で死なれるのはなかなかに応えるぞ。シロ、あーちゃんの腕を使ったら戻れなくなる。違う、死なないために使うんだ。ついてこれるか。ナインライブスブレイドアークス。シローが気になりますか。たわごと I am the bone of my soul ローエクスアイアカリバー。舞い上がっていた頭も少しは冷めた。姉さんがそんなだから。私の目的はただ一つ。罪の所在も罰の重さも俺には分からないけど守る。たとえそれが偽善でも好きな相手を守り通す。